このヤシの実は穴が開いてる。これということは南の島でね、中のジュースは誰かさんが飲んだわけですね。ここはね、リーフがね、なんかこう浅い感じであるんで、結構ね、波が荒いとこなんですね、ここはね。海水浴に向いてないです。こんな感じのとこですからね。もったいないよね。これ、関東の方だったら十分観光地なんだろうけど、奄美ではちょっとね、まあそのうちホテルを建てる場所もなくなるぐらいにね、賑やかになったらここも観光地になるんでしょう。この外国の方でなんか YouTube でなんか見たときにこれが見えたんだよな。どっか外国のね、漁業で使ってる浮きですね、これね。結構これが流れ着いてくるんだよね。なんでそんなにポロポロ流れてきちゃうんだろうね。結構な距離あるんで、足腰のいい運動になります。面白いな。右側の大きい岩、ゴリラの顔だね、あれね。ゴリラ岩と名付けましょう。今日来てるところはですね、こんな感じのところです。お昼ご飯です。今朝作ったやつね。んやっとなんかアウトドアの季節到来って感じだね。トマトです。海のね、塩味が混ざって、もう完璧。
ああ、最高。ここはちょくちょく来るビーチなんですけど、川がこう流れてて、だいぶ前にもね、ちょっと動画で撮りましたけど、このビーチにね、クレソンが生えてるんです。これ川ですね。で、なんか今年はないのかなと思ってたら、今日来たらありましたね。もらっていこう。これだけ撮りました。バッチリでしょ。
うんクレソンうまいな。うん、うまっ。